はい、皆さんこんにちは、キスケです。今回はですね、電動昇降式デスクの自分に合った選び方ということで、電動昇降式デスクのね、選び方について解説していきたいと思います。最近ですね、こういう感じの電動昇降式デスクがめちゃくちゃ流行ってますよね。どういうものかっていうと、こういう感じで座って作業することはもちろんできるんですけれども、ボタンを押すことで机がぐーんと上に上がりまして、立って作業することができます。ちなみにですね、僕もこの電動昇降式デスクっていうものをだいたい2年ぐらい使ってます。で、最近ですね、もう電動昇降式デスクの数がとにかく増えてきましたので、デスク環境をねとにかく調べ尽くしてきた僕がですね、電動昇降式デスクの正しい選び方っていうものを解説していきたいと思います。はい、ということで早速やっていきましょう。はい、ということで、電動昇降式デスクにそもそもそんなに数があるのかっていう感じなんですけれども、実はめちゃくちゃ数が多いです。電動昇降式デスクでね、一つ有名なメーカーとしてフレキシスポットというものがあるんですけれども、そこのねデスクに絞って今回は見ていきたいと思います。見てもらっただけでもですね、ここに10種類の電動昇降式デスクがあります。そんなにあるのかよっていう感じなんですけれども、今回はですね、分かりやすいように6つの項目で見ていきたいと思います。1つ目が昇降幅、2つ目が対応の天板サイズ、3つ目が足の位置、4つ目が昇降スピード、そして5つ目が耐荷重、そして6つ目がプラスアルファの機能ですね。今回はですね、この6つを要素別に解説していって、自分に合った電動昇降式デスクはどういうものなんだろうっていうものをね、視聴者の方にね提案できればなと思います。またですね、別途でおすすめの電動昇降式デスク参戦みたいな感じで動画上げようと思ってますので、よかったらですね、気になってる人はチャンネル登録して動画待っておいてください。はい、ということで早速やっていきましょう。はい、ということで一つ目がですね、昇降幅でございます。昇降幅ってどういう意味っていうことなんですけれども、こちらの項目で言うと昇降範囲という部分ですね。73センチから123センチとかって書いてあるんですけれども、これはデスクが上がる高さのことになってます。一番デスクが低い状態で73センチで、一番高い状態だと123センチだよっていう風に書かれてます。で、このね、昇降幅がどこがベストなんだっていう話になるんですけれども、一番低いところはだいたい68センチから72センチの間がベストになってます。で、反対にですね、一番高い状態はどこら辺がいいかというと、120センチあればもう十分だと思います。一番右はね、ちょっと子供用だと思うんですけれども、それ以外の型番はね、もう全部120センチは超えてるんですよね。なので、電動昇降式デスクの上がりきった高さに関してはもうほとんど考えなくていいと思います。反対にですね、考えるべきは低い状態ですね。71センチとか72センチとかっていう状態になってます。で、デスクのね高さって何センチが一番いいのっていう話なんですけれども、日本オフィス家具協会っていうところがあるんですけれども、そこが推奨している、一般的なデスクの高さは72センチがベストだとされてます。ただこれに関してはですね、やっぱり国の一つの基準なだけですので、人によって適切な高さっていうのは変わってくるんですよね。で、自分の身長に合った机の高さっていくらがいいのっていう話なんですけれども、身長 ×0.25-1 足す身長 ×0.183-1 がベストだと言われてます。例えばですね、身長が170センチの人に関しては、この計算式を解くと 71.61 センチになるんですよね。なのでだいたい71センチから72センチがベストっていう感じとなっております。ということで、このね最低の低さっていうのは自分の身長に合わせて選んでいただくのがベストとなっております。で、この昇降範囲に関しては、上位機種になればなるほど昇降範囲は広くなります。シングルモニター駆動の方の最低ラインは71センチだったんですけれども、デュアルモニター駆動の上位機種に関しては最低で58センチからというものがあります。なのでですね、自分の身長に合わせてどの昇降幅のデスクを買えばいいのかっていうのを探すのがまず一つ目のねステップとなっております。お次2つ目ですね、対応天板サイズでございます。どれぐらいのデスクの大きさで作業をしたいかによって選ぶ足っていうものが変わってきます。で、このグラフのですね、どこを見ればいいかっていうと、はい、ここのね対応天板サイズと書かれている部分ですね。で、こちらに関しても人によってね、どれぐらいの大きさでデスク作業したいかによって選ぶもの変わってくるんですけれども、最低ね、僕がこれぐらいあった方がいいんじゃないかなって思う幅に関しては、天板の横幅が120センチ、奥行きが60センチ最低あれば、かなり使いやすいんじゃないかなと思います。で、このグラフ見てもらえれば分かる通り、だいたいね横幅の長さに関しては100センチからか120センチからのどちらかのものが多いです。個人的にはですね、 120×60 ぐらいがやっぱりゆとりを持って作業できる環境になっていると思いますので、よかったらねそれ以上の天板の大きさでね考えていただけると嬉しいです。で、反対にですね、横幅が180センチ欲しいっていう方は、ここの上の足に関しては対応してないんですよね。なので、はい、こちらの上位機種見てみると180センチ
チまでのものとか、あとは、はい、こちらの200センチまでっていうものがありますので、こちらに関してもですね、やっぱり上位機種になればなるほど対応の天板サイズも広くなっていきます。で、合わせて見てほしいのがですね、こちらの厚さですね。厚さに関してもこの表記だと2センチ以上必要ですよっていう風に書かれてます。これ多分16センチって書いてあるんですけれども、多分表記ミスで16ミリだと思うんですよね。まあ、対応の天板に関してもだいたい2センチから4センチぐらいはあった方が天板自体もね安定するんじゃないかなっていう感じですね。はい、ということで2つ目はこの対応天板サイズというものを自分に合ったものを選んでください。お次3つ目ですね、足の位置でございます。このグラフ見てもらったら分かる通り、天板の型番の EJ2E7E8 に関しては天板の真ん中に足が来る英語の大文字の I 字型のような足の形になってます。逆にですね E7 Pro に関してはカタカナのコの字型になってます。個人的にはですね、カタカナのコの字型の方が電動昇降式デスクはねいいと思います。なんでかっていうと、電動昇降式デスクって横側に足があるだけじゃなくて、その足をつなげる棒みたいなものが入るんですよね。で、その棒が天板の真ん中にあると足のスペースが邪魔になるんですよ。なのでこの字型だったら天板の奥の方にその足同士をつなげる棒が行きますので、この字型の方が自分の足のスペースっていうものを広く取ることができるんですよね。さらにですね、モニターアームとかマイクアームとかいっぱいつけようっていう風に考えてる方は、デスク自体の重心も奥側に傾きますので、デスクをね支える部分が奥にあった方がデスクが安定するんですよ。なので座った時に足のスペースを広く使いたい方や、モニターアームとかアーム系をいっぱい置こうという風に考えてる方は、この字型の足を使用することをお勧めします。逆にですね、そういう予定はあんまりないよとか、できるだけ予算を安く済ませたいという方は I 字型の方がおすすめです。こちらもですね、自分の使い方によって変更してもらうのがいいんじゃないかなという風に思います。そしてお次4つ目ですね、昇降スピードでございます。昇降スピードっていうのは机が上げ下げするスピードのことですね。こちらに関しては32ミリセカンド1秒で32ミリ上がります下がりますっていう表記です。こっちの型番だったら38ミリですね。で、この32ミリと38ミリに関してはあんまり違いないです。正直ですね、この昇降スピードに関しては一応見る項目としては上げているんですけれども、一番優先度が低いと思ってもらって大丈夫です。素早く立ち作業をしたいとか座り作業をしたいっていう方はスピードが速いものを選んでもらうに越したことはないんですけれども、ぶっちゃけですね、使ってみるとそこまで違い分かりませんので、ここはですね最後に見てもらう項目でいいんじゃないかなと思います。お次5つ目ですね、耐荷重についてです。これねかなり大事です。耐荷重に関してはここにね表記があります。100キロまでとか125キロまでとか、あとですね上の型番に行くと耐荷重50キロとか40キロとか極端に落ちるんですよね。で、個人的にはですね、大きいモニターを置いてスピーカーを置いて照明を設置したりカメラを設置したいっていう人、ガチガチのデスクセットアップを組みたいっていう人は最低80キロは確保しておいた方がいいと思います。反対にですね、パソコン作業を軽くしたいんだとか、まあ、モニターとか置いてデスク周りをガチガチにセットアップする予定はないよっていう人は別に70キロとかね50キロでも十分使えると思います。僕のデスクってねめちゃくちゃアームとか置いてたりして、耐荷重ねぶっちゃけ不安な部分っていうのがあるんですよね。後からですね足し算のようにどんどんデスクに追加していくと、やっぱり耐荷重が気になるようになってきますので、初期投資としてね耐荷重を多めに見積もっとくっていうのは大切かなと思います。80キロとかなかなかいかないだろうっていう風に思う方も多いと思うんですけれども、実際にねデスクセットアップガンガン組んでいくと80キロってもしかしたら行くかもみたいな領域になってくるんですよね。耐荷重はねちょっと多めに見積もっといてもいいんじゃないかなと思います。で、この耐荷重っていうのはね、デスクを上げた時にちょっとデスクが揺れるなとか変な音が鳴るなっていう状態になるんですよね。なのでこの耐荷重っていうのは昇降式デスクが上がる、まあ、滑らかさとか安心感とかにつながってきますので、ここね投資しておいた方がいいと思います。ということで5つ目が耐荷重でございました。お次6つ目ですね、6つ目に関してはプラスアルファの機能をちょっと紹介したいと思います。昇降式デスクは単に上げ下げするだけじゃなくて、いろんなねプラスアルファの機能があるんですよ。例えばですね、1つ目、こちらのコントローラーですね。この矢印は上下するっていう意味なんですけれども、他にも今何センチかをデジタルで表記してくれたり、
あと1234っていう番号に関しては自分で好きな高さを割り当てることができます。1番は座ってる高さ、2番は立ってる時の高さ、3番目は別の人が座ってる時の高さ、4番目は別の人が立ってる時の高さみたいに、人によってねベストの高さを保存しておきたいと思うんですよ。そういった時にコントローラーにこの番号の機能があった方が、1つのボタンを押すだけでねその高さに変更できますのでおすすめです。まあ、逆にですねこういうコントローラーに関しては上下しかありませんので、番号でね自分の高さを覚えさせるっていうことができません。で、他の機能としてもこのコントローラーに USB ポートが付いてるっていうものもありまして、このコントローラーの正面部分とかあとは横側にUSB ポートが付いてることによって電源供給、スマートフォンを充電したりすることができるんですよね。これ地味に便利だと思いますので、こういう機能もねちょっと見逃さずに見ておいてもらえればいいかなと思います。あとはですね障害物検知機能というものですね。電動昇降式デスクが上がるときに横になんか別の高さのラックとか棚があった時に、その棚と当たってしまうと大事故になりかねないんですよ。そういう時に障害物検知機能があれば物と当たる前に自動的にねストップしてくれますので、昇降式デスクでね事故る可能性が減ります。なので障害物検知機能みたいな機能があるとすごく便利ですね。さらにですね昇降式デスクをアプリでコントロールするみたいな機能もありまして、それはねフレキシスポットにはないんですけれども、まあ、大新工業さんっていうメーカーさんのデスクであれば、アプリで自分が立ってる時間とか座ってる時間を視覚的に見ることができたり、あとはアプリで電動昇降式デスクの上下を操作できるっていう機能なんかもありますので、まあ、そういったところもね合わせて見てもらえればいいかなと思います。はい、ということでいかがだったでしょうか。今回は自分に合った電動昇降式デスクの選び方6選ということで、6つのポイントでね電動昇降式デスクの選び方を紹介していきました。これからもですねデスク環境をアップデートする情報を発信していきます。また次の動画でお会いしましょう。以上。